俺は片思いをしている先輩と結婚することになった。ハルくん。先輩。もう先輩じゃないでしょ。私たち夫婦になるんだから。それでは誓いのキスを。うわぁ！と、ここまで来たところで突然先輩が両手をバタバタさせながら大声を上げた。どうしたんですか、先輩。別に何でも。言っておくけど、別に変な想像とかしてないから、これはただの人生ゲームなんだし。先輩は言いながら、盤面にある自分の駒を動かした。そう、俺は先輩と結婚することになった。人生ゲームで。俺の名前は春、高校2年生だ。俺が通っている高校には、遊戯同好会という同好会があって、俺はそこに所属している。同好会には、俺ともう一人、一つ上の先輩の二人だけしか部員がいない。そんな遊戯同好会の部長、愛先輩は、学校でもトップを争う美少女で、絶賛片思い中の相手である。男らしく告白でもすればいいんだろうが、ただでさえ二人だけの同好会で、振られでもしたら気まずくなってしまう。初めから振られる前提というのも気弱だが、愛先輩は告白してきた相手をことごとく振っているため、そりゃ自信だって湧かない。はぁ、あ。どうしたの？ため息なんて吐いて。いや、なんでもないです。放課後、今日も遊戯同好会のこじんまりとした部屋で二人きりの活動を始める。遊戯同好会の主な活動内容は自由で、ゲームをしたり、本を読んだりといろいろだ。今日は何します？あつ森でもしますか？いつもやってるし、今日は違うものをやろうか。違うものですか？何するんですか？実は部屋の掃除をしてたら、こんなものを見つけて。そう言って、愛先輩はテーブルの上に大きめの箱を置いた。何ですか、これ。人生ゲームみたい。多分私よりずっと前に先輩が部屋に置いていったんだろうね。箱を開けると、中からはルーレットのついたスゴロク状の盤が出てきた。よくあるファミリー向けの人生ゲームみたいだ。なんで急にボードゲームなんです？たまには面白いかなって。ダメ？まあそうですね。人生ゲームってあんまりやったことないし、面白そうだからやりましょうか。うん、やろっか。ゲームのルールは簡単で、ゴールした時の所持金が一番多い人が勝ち。ルールを確認した俺と先輩は早速人生ゲームをスタート。先輩が先行後攻を決めるルーレットを回した結果、俺が先行になった。何々？ひったくりにあって3万円失う。先輩、いきなりお金失ったんですけど。大丈夫だよ。まだまだ先は長いんだし、挽回できると思うよ。などと言いながら、先輩は人助けしたお礼に1万円もらっていた。なんだろう、この差は。それからも、俺は散財を続けて、所持金はスタート時の10万円から1万円になっていた。対して先輩は100万円を超えている。先輩、このゲーム理不尽すぎません？いやいや、君の運がないだけだからね。逆によくもあれだけ赤いマスに止まれるよね。なんでなんですかね。俺にもわかりません。そんなこんなでゲームは続いて、人生ゲームの終盤に差し掛かった頃、先輩が結婚マスに止まった。あ、結婚マスだ。一番近くにいる異性のプレイヤーと結婚ね。結婚？まさかゲームとはいえ、憧れの愛先輩と結婚とは。ふと脳裏にウェディングドレス姿の先輩が浮かんだ。ハルくん。先輩。もう先輩じゃないでしょ。私たち夫婦になるんだから。それでは誓いのキスを。うわぁ。と、ここまで来たところで突然先輩が両手をバタバタさせながら大声を上げた。どうしたんですか、先輩。別に何でも。言っておくけど、別に変な想像とかしてないから、これはただの人生ゲームなんだし。はあ、そうですね。はて、先輩は急にどうしたというのだろうか。それから結婚したことで、愛先輩が現在持っている財産の半分が俺に分け与えられ、これで結果は分からなくなってきた。ほら、ハルくんの番だよ。はい、すみません。ふと愛先輩の顔を見ると、密かに耳が赤くなっているような。ひとまずそのままゲームを続けていると、今度は出産マスに止まった。二人の相性は完璧。子供が生まれてお金をもらう。子供？と、愛先輩が顔を真っ赤にしていた。俺もゲームとはいえ、先輩と子供を作るなんてちょっと気まずい空気が流れる。子供？それより次は先輩ですよ。ほら。うん。
先輩は俺に促されてルーレットを回し、先ほど俺が止まった出産マスに止まった。なんだろう、とても気まずい。その後ゲームが終わり、結果は当然先輩の圧勝に終わった。というか俺ゲーム上だと働いてなくて、先輩に養ってもらってる紐だったのが納得いかないんですが。まあ仕方ないよ、就職氷河期で職に就けなかったんだから。人生ゲームがシビアすぎる。まあそれは別にいいとしても、最終的に先輩との間にできた子供が10人って、どんだけハッスルしてるんだ人生ゲームの俺は。ふと先輩は何やらもじもじしながら、もし本当にハルくんが暇になりたいなら私が養ってあげても。え、何か言いましたか？うわぁ、なんでもないよ、なんでもないからね。そうですか。俺はあははっと乾いた笑みを浮かべている先輩を眺めながら、ゲームじゃなくて本当に付き合えないかなと考えてため息を吐いた。はぁ、あ